ぐるも。もったい。たまには B&バルブから離れてみよう。墓守を笑いに来たの？一人で死者の間の番をしているのかって意味なら答えはイエスよ。ここらの連中がシャベルを持って私を手伝ってくれるとでも？それはないわ。汚れ仕事はアレッサンドラにやらせろって言うだけよ。好きでこの仕事を選んだわけじゃないわ。父のおかげでやらざるを得なかったのよ。ウィンドヘルムの死者の間に行き、私の儀式用探検を管理人のアンドルスに渡したい。父の遺品と共に埋葬されたら、私も気持ちが休まるわ。断られると思ってお願いしなかったのよ。助かるわ。はい、これね。あなたに探検を預けるわ。アンドルスに渡したら、あとは彼がやってくれるわ。父はアーケイの司祭だった。私は生まれた時から死者のそばで過ごし、埋葬の儀式や祈りを学ばされた。友達もできないわ。死人のそばをうろうろしている変な子と一緒に過ごしたい人なんているわけないでしょ。だから惨めな仕事をしながら大人になったの。私が覚えたのは死者を埋葬するやり方だけよ。アーケイの司祭は修行を終えると儀式用の探検を託されるの。普通は儀式を認可する司祭長が与えるのだけど、私の場合司祭長がたまたま父だったのよ。本当のことを言うと、父の後を継ぎたくなかった。ある意味では今もそう。名誉のために仕方なかったのよ。でも私は長く待ちすぎたわ。父は私の修行が終わるのを見届ける前に亡くなったの。ついに司祭になった時、新しい大司祭の探検をもらったけれど、もう父の探検を持っていたから。だから返さないといけないの。でないと伝統を破ってしまうし、父の希望をようやく叶えたことを伝えたいの。用心してね。祠への巡礼の旅は楽じゃないから。
分は良くない。ああ。我々はソリチュードのスパイを捕まえた。帝国はホワイトランに。知りたいというなら教えるが、庭で剣の練習をしていたんだ。練習相手の衛兵には身をかがめろとはっきり命令したのに、フェイントをかけてきた。剣は砦の隣にあった石細工に突き刺さり、相当の修理が必要になった。ありがたいことに、鍛冶屋のバリマンドは驚くほど腕がいい。そこでだ、鍛冶屋に行って剣を取ってきてほしい。ありがとう。急いでくれよ。奴から町を取り上げ、惨めに捨ておくと。リフテンから追放される脅威が我が身と家族に毎日近づいている。すでにどれほどのスパイが帝国から送り込まれたことか。戦争中なんだ。もてなしを期待しても無駄だ。ありがたいことに母は物事を冷静に見てくれている。兄弟のサエルンヌが好き勝手にしていたら、今頃は帝国の旗を振ってるだろうな。あのバカは大胆にも帝国への愛を広場で語ったんだ。信じられるか。あいつは武器を下ろし、両手を広げて奴らを歓迎すべきだと考えている。奴らと戦って祖国を守るのではなく、話し合うべきだと。単純明白、あいつは裏切り者だ。俺が王だったら帝国に加担した罪で公死刑にしている。これで失礼する。また会えてすごく嬉しいわ。まあありがとう。心優しいあなたに神々の恵みがありますように。気前良い人には神々の恩寵がありますよ。夕飯分のゴールドだけでいいんです。ノルドは感謝を知らない。だが、それが何だ。俺だって奴らに感謝なんかしていない。ウィンドヘルムなんてどうでもいいさ。あそこは気がめいる。悪いが、今は誰も雇う気はない。ああ、そうだ。ノースウィンド号は俺の女のようなものだ。船員にはいかなる不実も許さない。仕事を探しているだって。捕まえてほしい水兵がいるぞ。俺の荷物を運ぶより窃盗団を動かす方が金になると思ってやがるんだ。その窃盗団を見せしめにしてくれたら1年分の報酬を与えよう。その息だ。よし、また会おう。使い捨てにされることは慣れているが、シャッターシールドの要求は限度を知らない。トールビョルンシャッターシールドさ、誰かあの太っちょを懲らしめてくれないかな。奴は金に執着しすぎてる。奴はアルゴニアンの労働者はノルドの労働者の10分の1の価値しかないと侮辱した。我々は奴隷じゃないんだ。それは勝手だが、こちらで話をしても無駄だったんだぞ。我々は仕事があるならどこにでも行く。ノルドは船の荷下ろしをやりたがらないから、代わりに我々がやっているだけさ。時々積み荷が行方不明になるのはご愛嬌だよ。幼い頃にやってきたんだ。我々は強い絆で結ばれているが、ノルドの心はスカイリムの寒さよりも厳しい。
この道が歩きやすくありますように。ウィンドヘルムでの生活は家族には正直答えるわ。ふるさとのブラックマーシュを出てから私たちは不当な扱いを受け続けてきたけど、それでも負けずに頑張ろうと決めたの。そこで富をもたらしてくれるよう繁栄の神であるゼニタールに祈りを捧げることにしたんだけど、買ったばかりの聖なるアミレットが盗賊に盗まれてしまったの。シャービーはあなたに感謝するわ。え？だって年がら年中うじうじしてたって仕方ないでしょ。港での生活は決して楽とは言えないわ。生きてれば時には自分の意志とは関係なく辛い思いをすることがあるものだし、でも幸せになるかならないかは自分次第だから、できるだけのことはしようと努力してきたわ。話せてよかったわ。なんてこった。今すぐ何か食わないと一週間乗り切れるかわからないぞ。いや、ちょっとまずい。鱗が体に食い込んでくるような気分だ。この老い声を助けてはくれないか。グニシスコーナークラブの中に再上流したスクーマを隠していると船乗りが話しているのを耳にした。それを味わってみたい。ありがとう。心待ちにしてるよ。スクーマを返してくれれば何も文句はない。気をつけろ。今日も稼ぎに行かないとな。本当にありがとう。では相手に気配を悟られないコツを教えしよう。スクーマを返してくれれば何も文句はない。えりすぐりの果物や野菜だ。本当に？安くて美味しいよ。具体的にはどんな考えだったんですか？家族経営のホーリーフロスト農園で育てたものばかり。新鮮で食べ応えがありますよ。ハーブも育てていますよ。
王宮魔術師ウーンファースからの依頼でベラドンナを得ています。何に使うんでしょうね。そうだ、このベラドンナ X の瓶をウーンファースに届けてくれませんか。戦わずにウルフリックがサルモールをウィンディングに入らせるでしょうか。でも教えてください。昔からスカイリムの土地を耕せるのはノルドだけだと言われています。この辛抱強さは他にはありません。冷たく石だらけの土地に一列水を掘るだけで半日かかります。でもそうする以外ありません。石や氷を食べて生きられますか。信念に伴う危険は承知の。どうぞご覧ください。私の能力に関する。よし、エキスか。素晴らしい。毒々しいな、やはり。だが使い道はある。骨を折った見返りが欲しいだろう。ほら、まあ見てくれ。ここの状態がひどいことは分かっている。だが我が社のせいではない。哀れだろ、襲撃が始まって以来管理している余裕がないんだ。分かるだろ、海賊のせいさ。ハンマーフェルからバーデンフェルにかけて沿岸地域を襲撃している。安全なのはシャッターシールドだけのようだ。ウィンドヘルムの権力を握る一族だ。民間の海運事業を運営していて、自分たちだけの港を持ちたがってる。海賊とグルだと聞いても驚けないな。いや、まだない。だが君みたいな恐れ知らずが手を貸してくれればどうにかなる。連中の作業はダークエルフが監督している。スバリス・アスロンだ。失敗にうるさく、全ての取引を記録簿に記録しているんだ。それが手に入れば言うことなしだ。連中は自らをブラッド・ホーカースと呼んでいる。知る限りこれまでも存在はしていた。だが我々の船を集中して襲うようになったのは最近のことだ。卑劣な奴らだが単純な追いはぎではない。抜け目がなく賢い。一筋縄ではいかない連中だ。自前の保安軍は戦力が限られているし、傭兵は皆馬鹿げた戦争に付きっきりだ。連中がどこを拠点にしているかすらわからないし、船を一隻ずつ攻撃しても根本的な問題の解決にはならない。また今度。記録簿を手に入れてきてくれたら、シャッターシールドの裏切りの証拠が手に入る。また今度。
同類ね。会えて嬉しいわ。じゃあね。いい飲み仲間だ。蜂蜜酒を飲もう。よかろう。あのトカゲどもにもっと金を払えと言うならそうしよう。だがこれはお前の頼みだからだ。奴らのためじゃない。エールか蜂蜜酒はねえか。悪く思わねてくれ。娘の死がまだ受け入れられねえんだ。記録簿を手に入れてきてくれたら、シャッターシールドの裏切りの証拠が手に入る。どうやって手に入れた？ああ、言うな。多分知らない方がいいのだろう。なるほど。スバリスは海賊に会う目的でドンスターに足を運んでるらしい。ドンスターに行き、このならず者どもに関する情報を集めてくれ。きっと酒場の近くにいるはずだ。奴らの砦の場所を探ってくれ。船長のスティグソルトプランクなら何か知ってるに違いない。改心されることは慣れているが、シャッターシールドの要求は限度を知らない。ポール・ビョルンを説得したのか。こいつは驚いた。ほら、これは万一の場合に備えておいたものだ。今なら仲間たちにいくつか買う余裕があるから受け取ってくれ。この道が歩きやすくありますように。